私のすべて見せてあげるわ。Round one. Ready, go! みえみえよ。にゃはみえみえよ。どう？私だけを見て。あいやせいはいでっせいかおやすみなさい。やるわね。でっせいかそれみえみえよ。ちょっでっせいかできはできおいでほいできたいよ。かわいがってあげるわ。おやすみなさい。それほいレンふんちょっでっせいかちょっはほいみえみえよ。せいそうみえみえよ。せいそうできでっせいかへいでっせいかできよしできはみえみえよ。はいおやすみなさい。Player one wins. 今天能做个好梦了。集え空を愛する者たちよ。 Round two. Ready, go! はっさいにゃラッシュハートちょにゃくそはっサイアンターさいほいふっラウセンハートよっ戦中はっくそでっせいかさいサイアンターでっせいかさいせいそうでっせいWell done! Player 2 wins! 私の勝ちだ。いくよママ母 Round 3 Ready, go! サイアンカーアンネルスはっそうだチーズスラッシュそうだアンネルスでチーズスラッシュやあふっはいやあはいくそレオスではいチーズスラッシュはいエリシオウェーブまだですさあ生母聞いてアンネルスではいアンネルスで KO! Knockout! Yeah! Player one wins. 大自然のお仕置きです。面白いやろうか Round four. Ready, go! ほら楽しいねせいほら痛いよペアこれでおしまいです。アンネルスで痛いよゆっくりね What an outcome! Player 2 wins! さあいらっしゃい Final round! Ready, 連れて行ってあげるこっちだ殺してほら楽しいねやせい痛いよはってやほらビビってんじゃないよはっこっちだ殺してあげる刻んであげるのさ
痛いよ。こっちだ。さあ、それ。